いかがでジョンです。今回はね、ナビ vs レポティッドゲーミングですね。チャスマックゲーミングだったと思うんですけど、使ってるクランが、でも最近 GS もチャスマックから抜けたみたいなツイートしてたんで、もしかしたら契約が全部解除されたのかもわかんないですね。ちょっとどういう状況かまだ僕はわかんないんですけど、現状こういう感じですね。レポティッドゲーミングとの。一応ね、対戦相手は、チャスマックゲーミングっていう対戦相手だったんですけども、はい。で、今回の対戦はちょっとね、ルールが特殊なルールになっております。詳しくはこちら見てくださいって感じなんですけど、キャンプの方でスーパーユニット一部、左側ですね、スーパーボーラーとかスーパードラゴンとか禁止されてます。で、ライトニングドラゴンが3体まで、エレクトロタイタンが1体まで、で、クラン城からっていう形で援軍ですね、攻撃の援軍スーパーチャー禁止です。スパーチャ、突スパーチャが禁止っていう状況ですね。特にあれですかね、スーパーボーラーとスニゴブを自分で使えないぐらいかな。そんなにね、スーパーアーチャーとか今、環境で使う人は少ないですからね。はい。というわけで、早速やっていきましょう。先行対戦相手。クイヒーホグですね。メックから。スーパーバーバリアンをつけてというところですね。クイーンを展開していって、これによってシューターのルートを確保していきつつ、ちょっとモノリスの射程はね、勝てないので、そこだけ、スケルトンの呪文とかで対応するのかな。ですらこれかなり美味しく見えてるんじゃないかなというところですね。さあ、クイーンと渡りつつ、ここはストライカーも添えて、美味しいですね。スニゴブが使えないので、こういうところ、スーパーバーバリアンで、同じような使い方してるのかなってところですね。ワックス的にはこっちの方が重くはなってしまうんですけど、そういうルールなので仕方ないですね。ホーミング1枚見えましたと。キング外周つけつつ、ウォールブレーカーはもう終わってて、ジャンプでタウンホールまでって感じかな。左に一旦つけて、右にも飛べるようなジャンプを打てるとベストっていう感じかな。なので、一瞬左に体を寄せてからジャンプ打ちたいですね。で、モノリスのターゲットを、シューターの動きを見てって、左はもう完全無視で、スケルトンの呪文を置いて、モノリスの方を進めていきましたね。ジャンプ。この打ち方だと投石の方はそんなに意識せずって感じですね。イメージ的にはなんか左に寄せてからのジャンプで、ここ打って、でもそうするとマルチ IT 打てなくなっ、打てるけど時間がかかるのでヒーラー気にしたって感じかな。ここまで考えてるかどうかもあれですが。さあ、ここはロケバルでモノリスの方を追っていきます。ちょっとね、時間も、ホグだけどロイちゃんは単品で使うんですね。なので投石の方をあえて残していくっていうスタイル。イーグルのターゲットはロイヤルチャンピオン飛んでしまいましたが、リギーが一瞬ね、この投石を固めてくれたことで、ロイヤルチャンピオンの HP は保たれつつ、いいっすね、シューターの燃焼ダメージのおかげでリックスキがだいぶ解けてくれました。さあ、トームも合わせつつ、ストライカーもしっかり距離ができて、マルチ IT にここはフリーズをかけていきます。インビジブルクイーンに入れた方が良かったような気もするんですけど、クイーンの方はここでクローク。気合であとは突破してもらうという形ですね。タウンポイズンの方が時間をかけて解けたことによって、あとはフリーズはもうすでに使ったので、インビジブルを、ロイヤルチャンピオンかクイーンか、様子を見て決めるっていう状況ですね。これは非常に強いですね。さあ、カバク大量ヒットしていきまして、ヒーラーは一瞬で消えてきましたが、もうここまで来てしまえばもう勝ちですね。祭壇の方もしっかりクイーン、ウィザードが入ったので、回収もバッチリということで、ファーストアタックしっかり全開スタート。うまいですね。特にルール的なところは、あれかな、そんなに気にならない編成ですね。さあ、エンド君。配置ビルダーですね。多分森尾さんがまだ参加する前の大会だったので、入ってないんじゃないかなって感じですかね。ウイヒのラバルですね。タウン突狙ってるんですか？なるほど。トルネードも出てきて、イエティですが、こういうトルネに結構弱かったりするんでね。ただ、タウンホールの方は落とせる。いや、ラッキーしたな、これは。だいぶリスキーな突撃艦ですが、クイーンの方はインビジブルも間に合わず、クロークが出てしまいます。クロスボウまでイエティで落としたいっていうようなプランニングなのかな、そうなるとこれは。ユニコーンから打ち抜いていくのも、これは非常に優秀な対地クロスですね。回復手段を落としつつ、さあ、
インビジブル系の呪文がないので、スケルトン置いたところでかわせるのはシングル IT のみですね、これ。これはウォールブレイカー2枚を使ってマルチインフェルノのまでの道を作っていきます。ヒーラーの方はこれ一応、ホーミング1個吸っただけでギリギリ耐えれてますね。さあ、シングルもここでクイーンに当たってレイジ置きますが、フリーズは打っていきましたね。そうなるとラバルに使える呪文が全部なくなったというところ。ここからキングロイちゃん合わせつつ、ラバルパートをスタートしていきます。シングルのところはね、幸いクイーンではなく、ヒーラーをまず落としていこうという形で、どんどんヒーラーが落ちていきますが、クイーンの方も対1クロスに捕まって、これは落ちていきました。さあ、トームをかけて上から展開。エアスイーパーに対して呪文がないのはちょっと苦しいところですね。クイーンのところまではスケルトン、ストライカーで勝利ができましたが、終点ロイちゃんのために一応対1クロスが残っているというところと、投石のところも当然ここは。さあ、呪文ないのしんどいですね。さあ、ここは一旦ディギーがシングル IT を剥がしてくれますが、火力が高い。レイジタワーの乗ったクロスボウと投石機が横から入っていって、ロイヤルチャンピオン落とされつつ、あとはラバルでどこまで伸ばせるかという形ですが、序盤にね、タウンホール周りは一応空罠の剥がすところまではいけてるんで、この対地クロスボウは安全におられつつ、前回取るの仕事ではないですからね、あれの。20ちょっと。これはタスクを切りました、絶対に。さあ、ジェネラル X。スーパーバーバリアンですね。花火になるかな、スパーチャできないって最初に言った通りなので、ストライカーも添えて一気のトームをかけていきます。エアスイーパー、フリーズ、おっとトルネード。これはちょっと痛いっすね。フリーズもないので。エアスイに見つかって届きません。ガーゴイル。クローンを2段階に分けて打っていく。いいトルネードでしたね、これは。さっき言った通りね、スパーチャじゃないので、花火ってなるとちょっと距離が遠いっていうところと、複数ダメージじゃなくてね、単体攻撃なので、足元にいるモノリスあたりもね、突破できず、スーパーアーチャーだったらね、今のトルネード別に問題ないスパーチャーだったら問題なかったね。モノリスとイーグルのところは勝手に折れるんでね、この辺ちょっと弊害出ましたね。そういうのも加味してこういう配置を使っていくわけですね。普通にやっていくと結構簡単にスパーチャで取られるようなところでもスパーチャできない配置だと結構きつくなるので、ウォールブレーカー使ってね、どんどん穴開けしていって、アイゴレからのスーパーウォールブレーカーは、真ん中開けるためにはスーパーウォールブレーカー必要というところで。さあ、呪文もないんでね、この辺結構苦しいですね。さあ、イーグルモノリス残ってるので、ここはロイヤルチャンピオンを差し込んでいきます。さあ、アイスゴーレムしっかりキングの方で拾えていって、外周部のスーパーバーバリアンでね、どんどん施設削っていきたいところですね。なるほど、こういう配置はスパーチャ突っ込んで、スーパーバーバリアン突っ込むのが普段だったらいいのかな。オールブレーカーからのスーパーバーバリアン走ってきます。スラの位置もちょっと違う感じになってそうですね、これね。結構ね、このダミー区画に5本全部生えてくる形が多いんですけど。外周部削っていきつつ、これはちょっと突撃艦パートがかなり苦しいあれになっちゃったんで。ですね。これは逆に言うと刺さったかな。このルールならではの配置先行っていうところと、ユニット先行っていうところで、スーパーガーゴイルはスーパーアーチャーの代用はできませんでした。代わりにはなりませんでしたね。74% プラス 5%、75で終了。ね。額。クイラバですね。スーパーバーバリアン採用はスニゴムの代わりかもしれないですね。どういった使い方になっていくのか。最近スーパーホグがね、結構強くて、スーパーホグがめちゃくちゃ一時的に流行ったんですけど、そうすると当然対策もされて、額とかね、よく巨爆とかバネトラップとか固めておいたりとか、普通のクランでもそういうのがどんどん増えてきて、
まあそういって流れになってくると、当然もともと使われてたクイヒーラバルとかね、逆にやりやすくなってきたりもするので、まあ、環境ってこうやって回っていくわけですね。キングにキングをぶつけていきつつ、うまいですね。1だけのみになるところ、しっかりクイーンの方はレイジは置かずに、まあ、入り込むところでレイジを置いていくかな。ここですね。ストライカー2体当てて、このストライカーが援軍の奥をもうちょっとだけ釣ってくれるかなというところですが、オールブレイカーそっちついちゃうんか。イメージ的にはクロスボウのところを開けていくイメージだったのかな。さあ走り込んでしっかり穴開きましたね。キングこれもしかしてターンホール狙ってますかね。ターンホールをキングの方で取りつつ、真ん中のところ、もう1枚ウォールブレイカーあるんで、この、奥のマルチインフェルノの方までクイーンで落としていきたい流れですね。ストライカーから先殴れるのしっかり確認して、これはもう決まったかな、さすがに。このタイミングでシューターが出てくる。なるほど。だいぶ遅く、はめましたね、これ。さあ、ここからシューター。これ大丈夫なのかな。ウォールブレーカー入れつつ、レイジ置いて。いいですね。完璧。シューターはちょっとミスったかな、これ。さすがに。シューターよりももっと違うね。兵器で使えそうではありましたね。対地クロスとかあるんで、クイーンで取れるってなると、下側もありだけど、まあ、そんなところ削ったところでだもんね。まあ、ボマー型にして、とか、なんか別の兵器でも良さそうな選択肢でしたね。まあ、別になんかそれがなくても、圧倒的に、アドバンテージが取れてるクイヒーパートなんで、そんなの無視して全然全開取れそうです。さあ、時間の方もまだ50秒。ロイヤルチャンピオンもね、しっかりラバルの方混ざってて、さあ、ここでロイヤルチャンピオンはクイーンを終了させつつ、時間も間に合いますね。まあ、これ、兵器なしでいけたんじゃねこれ。兵器なしでいけましたね、多分これはね。一施設削って、対地クロスに怒られただけで終わったんで、まあ、実質これは、ドヤ兵器みたいな呪文も残りつつ、もうこれクイヒーパートが強すぎたな。クイヒーが強すぎたな、これは。圧倒的すぎる。これはもう、うますぎたね。バーサス。さあ、クイヒーのドラゴンライダーですね。クイヒーのドラゴンライダーはなかなか最近使われてなかったんですけど、ロケバルでアーチャータワーを切りに行って、なるほど、シューターを刺していく。ちょっとババアーチャー一瞬、同じとこにタゲを取られたように見えたんですけど、そうですね、タゲットを取ることができず。ちょっともったいないですね、こういうところ。逆サイドウォールブレーカー使って、あ、なんかこれ見たことあるな。モノリスのターゲットを受けつつ、レイジターンの乗ったモノリスをね、放置するのは危険ですからね。さあ、レイジスタートのクイヒーを置いていって、ここはしっかり突破。シューターの方も投石の方まできっちり出るような形で入っていきました。さあ、インビジブル。巨爆やばいかも、それ。ヒヤヒヤでしたが、なんとか耐えて。クイーンの方はくるっと回って逆サイドへ。まあ、イメージ的には下側にも戻ってきてもらって、挟み込んでっていうイメージだったかな。どうだろう。まあ、キングをもう投石区画に反対サイド。マジってなると、反対サイドの投石はロイちゃんでも刺すのかな、そうなると。フィストも使っちゃいたいですね、これ。キックインから当たる時間も長くなっちゃうんで、フィスト押したい。見えてないな、これ多分。自動で出たフィストですね、これは。ロイヤルチャンピオンも追加してるので、そうなるとちょっとこの投石のケアっていうのがね、難しくなってきますね。これ、金庫行って流れるんじゃないクイーン。流れそう、それ。戻るんだ。流れるかと思った。そっか、ライダーあるのか、一応、ラバルじゃなくてね。あるとはいえだけど。さあ、ラバーハウンドの方は、反対サイド、ロイヤルチャンピオンが割ってくれてる間にクイーンが突破してくれてるような形です。なんかもうこれ、タウンホールラバルみたいなイメージでドラゴンライダー採用したんですね。中心がマルチインフェルノっていうところでラバルじゃなくて、ここはライダーを採用してるんだと思うんですけど。さあ、どうでしょうね、ここ。一気のレイジトームをかけていきたいんですけど、いいですね。しっかりバルーンの方も多少入ったことで、火力も足されつつ。さあ、奥のマルチインフェルノもね、これによって、ライダーだったらバルーンよりも圧倒的にケアがしやすいですね。さあ、ただ、ここフルに
タウンポイズンを浴びていきます。ここですね、問題は。超えていく。対空砲がちょっときついかな。対空砲がね、ドラゴンライダーの天敵なんですけど。一応、これで防衛施設かなり削ってはいって、裏からジャイアント、そっちにつけていく。アーチャーターンのね、タゲを取るようなイメージで。使っていって、ストライカーをキング処理に合わせていく。いや、惜しいな。時間の方が間に合わなそう、これは。いやー、なるほど。ドラゴンライダーありなんですね。惜しい、97%。さあ、カズマくん。今のもね、シューターの延命と、シューターの中身次第では6時の区画多分伸びてたと思うんで、この辺のね、選択とやり方だけでもね、旋回取れるかどうかみたいなところ変わってくる場所でしたね。実際プレイ中にね、あの辺をね、判断するのはかなり難しいので、まあ、プレイ前にね、できることをやっておきましょうっていうところですが、そこも難しいですよね。高妻くん、リターン型のクイヒーラバルで、3時にシューター、9時にクイーンを置いている状況です。9時区画っていうのが迫撃砲になってるんで、イーグル砲区画火力が低いですね。クロスボウを盛りつつ、いいクイヒールート。反対サイドはキングを釣ってストライカーで処理をしています。キングがね、外周部までかかるので、アーチャーで釣って、キングを処理すると、キングだけでね、シューターの対策をしているようなマルチインフェルノだったというところで、クイーンの方はレイジまで置いていきました。両方降りつつ、ボールブレーカー入れたらめっちゃ強そうだけど、ここ。キングは投石区画に入れていって、ここにボールブレーカーつくんだったらめっちゃ食い火強いね、ここ。キングさん。そうなったら折らせに行くかな、投石まで。先に投石を突破したい。はい。ヒーラーは回収しなくてもね、一応戻せる距離だったのでというところですね。ポイズンを置きつつ、漏れたアーチャーにガーゴイルを追加していきます。おっと。ラバーハウンドはどこ行ったんだと思ったらシューターの方来てますね、これ。3時。レイジタワーの解除してほしいな、シューターには。流れたところをスーパーバーバリアンで解除もしていきつつ、ちょっと、ラバーハウンドのね、攻撃もあって、シューターにとっては重かったですね、これが。タウンホール残ってるんですけど、もう初手でこれトム打ちかましていきましたね。反対サイドからラバルする上で、タウンホール終点で全ユニット逆サイド展開。いや、強気だな。タウンホール以外のものを外周部すべて削り取ってやろうという形ですね。これはいけるな。これ PS 的な問題でいけてるな。強っ。しっかり手元にバルーンも5体残ってるので、後ろから刺してあげれば終わりですね。いやいや、だいぶリスクある形なんですけど、このやり方許されるのはね、しっかり上手い人しかやっちゃダメですよ、このやり方。やらかす人がやると、これ、星1で終わりますからね。中華の大会の方でもこの形で星1取ってる人がいましたが、カズマくんがきっちり決めてナイス全開です。さあ、対戦相手、クイラバですね。クイーンを置きつつ、これもさっきの配置とちょっと似たような感じになってますね。同じようなところに穴を開けつつ、最初のクイーンパートを進めていきそうです。降りたいかも、テスラ。フリーズかけていって、マジか。ちょっとだるいですね。モノレス折れない。迫撃砲いきますかね。それによってレイジも外れる。ダイクいくこれもしかして。インビジブルはさすがにうまい。トルネード。ターゲット変更、クローク。巨爆巻き込まれ。だいぶきつい。この繊細なルートでね、ミスを切るときついですね。インビジブルないからそれはやばそう。クローク打ってるし。フリーズかけつつ援軍がロケバル。
これ良かったっすね。スパカことかあったら結構積んでた盤面、エアスイーパー吹いてるし。レイジがこれまだ1枚あるんでね、打つならもうさっさと打たないと。打つんだったらさっさと打ちたい。打たないんだったら諦め。さあなんか、アイゴレがよくわかんないフリーズ入ってる。うん。ロイヤルチャンピオンにヒーラースライドですが、ここ赤バクと結構ヒットしていきつつ。これアイゴレストライカーとか回したのかな。さあイエティの方でターゲット取ってくれてるので、ロイちゃんは幸いちょっとだけ伸びますね。能力はもうすでに使っちゃってるんですけど、さあ、レイジはタウンホールの方にね、残したいというところで、今回は、VP ではなく、中心まで温存した形かなと思います。まあ、結構星1も危険ですからね、これ。ポイズンターンも残ってるっていうところで。ヘイストトーム。ここにトームをかけてタウンホールでレイジを置いていくという形になるんですけど、さあ、ヘイストに乗って追加のバルーンがタウンホールまで走ってきまして、なんとかここは落としきることに成功。怖いところでしたが。さあ、ラバーハウンドもね、トームに乗って駆け抜けたので、9時の方はしっかりバルーン合わせつつ、あとは頑張って外周部削りたいという形です。いや、惜しいですね。これ、食い火生き残って真ん中マルチ取れてればっていうプランだったので、まあ、初手のね、大ダメージが、モノリスのところスムーズに折れて、モノリスの方ね、打てる角度入りつつ、まあ、さっきと同じような感じなので、同じような感じで伸びたんじゃないかなって感じなんですけど、いやー、惜しい。マルチだけですね、本当に残ったところ。93からどこまで伸びるかというところですが、惜しいな。もう2回目やったら取れそうって感じですね。94%。さあ、ホッサン。61点差のラバル。相変わらずだなというシーンを見てしまい、時間を過ぎてのアタックになってます。さすがですね。さあ、61点差、対地クロスマルチ IT。折で、残った方にウッドランチャー通すっていうのが、あれスニョーブ使ってんぞ。絶対ルール把握してないじゃん、これ。もう、さすがだな、本当に。絶対これやばいだろ。下からキング展開していって、これどういう罰則入るんだろうな。一人で2ポイント稼ぎましたね。やりたいプランは非常にわかりやすいですね。真ん中ウッドランチャー。この辺かこっちかずらして。まあ基本的にはこっちにずらして、ランチャー通してくると思います。うん。で、左にクイーン出すのかな。そうですね。じゃあいいベビドラ。2ゴブまで使って右に流れないような形を取りつつ、ランチャーはちょっと遅らせて、ここから登場ですね。さあ、アイスゴーレム。いいですね。ジャイアントでバネをトラップ解除させつつ、アイゴレが2連続。さあ、いいアイゴレ一発入れてほしい、そこ。入りそう。さあ、一発入ってクイーンの HP 結構苦しくなったところ、さらなるアイゴレ入っていって、真ん中マルチまで突破しつつ、ウォールブレーカーつけてきますけど、クイーンちょっとこれは届かなそう。ロイヤルチャンピオン9時から、援軍処理まではいけないんですけど、ロイちゃんまでいけたらまあまあまあって感じですかね。さあ、かなり。なんかギリギリターゲットずらしてバレてないクイーンが。バレた。さあ、エレクトロタイタン入ってるので、このラバ処理はしっかりやってくれそう。さあ、投石までこれギリギリいけそうかな。ロイヤルチャンピオンしっかり入ってくれて、イエティの方もサポート。さあ、エレクトロタイタンがラバ処理をやってくれて、先に投石降りたい。ポイズンあるんで OK ですね。さあ、エレクトロタイタンは回収に回っていきます。さあ、かなりいい展開ですね。タウンホールの方もフリーズかけて、オイラバストライカー、フリーズかけて、ヘイスト一気のトームをここで使っていく。ナイストーム。プレイングに関しては全く問題ないですね。あとはどれほどの罰則が入るか、ペナルティが入るのかどうかというところです。さあ、圧倒的全開にはなりそうですね。さあ、中心ヘイストからのフリーズ重ねて、スケルトの呪文を適当に。時間の方も余裕の全開ですね。いやー、もったいないですね、いろいろ。まあ相手もさっきのアタックちょっと時間超えてたんで、時間の方はなんとかトントンにはなりそうですけど、まあ余裕を持って勝っておけば星数マイナスになった時でも勝てるって感じなので、ちょっと最終アタックと相手の攻撃全開になるかならないかっていうのと、こっちのアタックもで全開取れるかどうか、意外と重要になってくるかもしれないですね。ただ勝利するだけじゃダメかもしれない。
対戦相手、ティマタスティック70ですね。70天才のエレクトロ、じゃないや。ドラゴンライダー編成にロケバルが入ったという形ですね。防衛説のレベルも低いので、毎度。そういったところは結構ライダーとかは、結構有利に働くところかな。ただ、どうだろうな。これは多分、ロケバルで対空砲までおるようなもん。めっちゃ差し込みましたね。AT まで行きたいのかな、そうなる。アーチャータワーまで余力で落としていきたいようなロケバルの数を出てきましたね。さあ、折っていって、ボマーをイーグル砲の方へ。いいですね。めちゃくちゃいい。テスラに当てたいかも、バルーン。いいよ。援軍も連れていく。ここにポイズン。ドラゴンライダー編成は結構援軍が潰せないので、このままスタートしていく感じですね。さあ、ボマーがこれ、アーチャー処理やってくれそう。ちょっとズルしたな、今。ポイズンを入れて、相手のヒーローに対して、じゃあここスーパードラゴンが潰していくと。いやー、これ時間の管理もかなり緩くできそう。これ面白いですね。面白いスタート。あとはタウンホール起動が絶対にできないので、これ破壊率で絶対飛ばないでしょ、これ。フリーズかけていきつつ、そこフリーズかけたならここ延命しないと。そうだね、トームかけないと。辻褄が合わないので、残ったタウンホールを後でみんなで回収しに来るみたいな、そういう形になるかな。一旦ここはタウンホールを無視して、でも死んだ時に起動するな、これ多分。ドラゴンライダー死んで、はい、コロンでタウンホール起動しますね。残ったところどう展開するかですね。ポイズンはもうすでに打ってしまった。反対サイドキングを展開していきます。いやー、面白いやり方してますね。キングクイーン展開していきつつ、フリーズが手元に一応3枚残ってる状況。さあ、バルーンロイヤルチャンピオンを投石に残しつつ、援軍がちょっとだけ細かいの出てくるかな。ロケバルかなぐらいが出てくる感じかな。フリーズ打ってフィストがいいような気もしますけど、どうでしょう。外周切った、うまい。さあ、ロケバル走ってきましたね、やはり。ここはフリーズ合わせつつですが、1体フリーズ漏れたので、ロイヤルチャンピオン、ここでブーメラン、ドゥンドゥンドゥンと。さあ、もう一度フリーズ。さらに最後、もう一回フリーズを打っていく必要がありますね。キングの方は対地クロスを先に突破してくれる。ありがたい。ってなると、さすがにもう問題ないですね。さあ、ラスト集まったところ、一応敵のフリー、ね、これが入るので、一旦ここはフリーズは温存して、次、ここからもう一回フリーズかけるか。ブロックがあるのでいいかという判断ですかね。さあ、ちょっとユニットの量はかなり減りましたが、最後まで全回取り切ってというところでした。ランニングとしてはかなり面白かったですね。あんまりこういう展開は見たことないんで、ワンチャン途中でクエイク挟んでとかもありかもしれないけど、ちょっと反対だしな。難しいけど、ナイス展開。さあ、クラウスもう、速攻の攻撃。スケルトンインビジブルコウモリになりそうですね。さあ、モノリスとマルチ IT クランジョを狙う予定が始まりました。マルチ IT 隠れちゃったんですが、どうでしょう。さあ、真ん中2つはいけそうかな。さあ、最後、コウモリの火力を、こういうところがね、スケルトンとの違いですね、コウモリ。しかも、マス目的にもね、結構際どいところに打つ必要があるので。ロイヤルチャンピオンもいるしね、スケルトンだと、今のだとロイちゃんに反応しちゃうポイントだと思いますし。さあ、2連明けからのキングフィスト。これはマルチ IT までしっかり取れそうですね。さあ、遅れてゴーレム展開で、しっかり対地クロスのタゲを拾ってほしいんですけど、ゴーレム、タゲ取れてるかなこれ。クイーン入ってるよね。両方クイーン入ってますね。なので、ここは一旦フリーズをかけていきつつ、さすがにこれは、ゴーレムで取れましたと。ただ火力がちょっと上がってきて、割れるタイミング気をつけたいので、ロイヤルチャンピオン差し込んでいきました。いいタイミング、これは。クイーンに入らないいいタイミング。スケルトンの呪文まで追加していきつつ、ロイちゃん、ワンチャン、そうですね、能力解放ありですね。巨爆痛い。クイーンも当たりつつ、スケルトンの呪文で、キングのタゲを取りって、ストライカーさしてタウンホールまで落とせますね。ロイヤルチャンピオンはね、サポートみたいな感じで終わっちゃいましたが、これによってクイーンの方がしっかりツーサイドを進めることができるという形でした。ラバボマーを宝石の方を差し込んで、懐かしい攻めな感じがしますね。ラバボマーとか見ると。インレベルボマー、しっかりダウンホールクロック合わせて、ラバストライカー一気のトーム。
タウンホール13ぐらいの時の攻めのやり方って感じしますね。ロイちゃんタウンホールサポートのボマー使うやつって、昔こういうの流行ってました。シングライティは数で押せるので、なんとなくバルーンがいってくれればボマーの盾になってくれつつ、スタダイクも潰して、あとはバルーン7体とフリーズで裏から差し込んで終了ですね。挟み込んでフリーズは、やりたい空砲を重ねてあげると。ナイス展開ですね。うまい。バネで飛んでいった。むしろなんかリクスケとか呼ばないからいいかもしれん。結構ロイちゃんとか取ってるか。そんなにあれか。さあ、これで2点差でのリードというか、13対11かな、最終的なスコアは。相手2本取ったか ?12 点かな。違う、14点か、これ。14対12ですね。ナイス展開。はい、というわけでね、終わりまして、14対12でね、対戦の内容自体はね、非常にいいアタックも多く、余裕の勝利でしたね。攻める前にね、ガクがね、時間気をつけてって、特殊ルールですってね、チャットとかに書いてくれてたの見て、ちょっとさすがだなって思いました。なんか懐かしいです。こういうの書いた上でね、守らないっていうか、忘れてるんで、あの人たち。対戦相手も結構強いところだったんですが、しっかり勝利と、普段のね、正規メンバーというか、森尾さん以外のね、4人は、プレイヤーとしての4人は全員全開でしたね。圧倒的クオリティだったかなと思います。というわけで今回こんな感じで終わりたいと思います。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また次のショー、さろ